散歩、はい、ゴリ散歩でした。 K2 さんのリクエスト答えました。散歩はどうでもいいんですが、今こちらですね、問題になっているのがここトランスミッションスポルケット、ツーリングで分かりました。はい、そうそう、まずあれですね、このベルト、この外に飛び出てるベルト、これが問題になってます。これは高見さんとツーリング終わった後にここですごい調べたんですが、もうアルミのプーリー自体が、こういう形でもう減ってるっていうテーパー状になってしまって、いくらここを一応ここ 9mm、 ここから 9mm、そしてこっちももちろん 9mm、そのぐらいビシッとやったんですが、ラインを出してもどうしても外に逃げていく。その原因はプーリーがテーパーになってしまったから。危なかったですね。もしビシッと最初から出してれば、こんな減り方はしなかったんかもしれないですけど、もう一回このアルミのプーリーを買おうっていう気は自分にはないですね。怖いんで、純正のやつは、ちょっと今あれですね、本当に問題のこれ純正のやつ 29T もう切っ飛ばして元に戻らないのと、あとはもうどうにも加工できないですね。確かにこれ切って歪みが出ても研磨かければいいんですけど、知り合いの会社にそれ頼めないんで、なかなかどうしたらいいかと。今現状だともう8月間に合わないかもしんないねって高見さんと話しました。ただ一つだけ突破口があります。それはチェーン化ですね。はい、 XR、ロードスターじゃない、スポーツスター用の、チェーン化、そのパーツは売ってるんで、うまくすれば、はい、もしくは XR のチェーン化パーツ、それを使えば戻ると。ただギリギリですね、8月。今度はもう正直約束ができなくなってきました。頑張ります、めちゃめちゃ頑張りますが、まずは今日中に、そのパーツをポチりたいと思います。そうするとお金もちょっと不安になってくるんで、美香さんとの約束も分かんなくなってきちゃいました。もう自分で自分が分からない。とにかくパーツを買って、それをこのロードスターに合わせて製作してオフセットですね、やってって感じです。もう正直これが今の状態なんで何とも言えないです。そんな感じですいません、失礼いたします。